偵察49のイキリキ。ヘライちゃん。私は恥ずかしい。今。とても恥ずかしいんだ。これだけ多くの人を批判していたのに、この前、電車の優先座席にネタバックをしていたボケナスを、ゴミクズを注意してボッコボコにされた少年に対し、動画にもしていないし、なんなら、あんなドキュンアスペを注意する方が、アスペじゃん、と思ってしまっていた。情けない。しかも、西村のひろゆきちゃんみたいに、タバコ吸うの。やめてもらっていいですかみたいになってて、おいおい論破は戦争を引き起こすぞ。ってなくらいに思ってた。私はゴミだ。しかし本日、そのボケナスひろゆきが、そのドキューに注意をした少年を褒めてて、慰謝料を負担すると宣言した。私は、ショックだった。私にはそんな考えはなかった。何一つ。いや、なんとも今、恥ずかしい感情がふつふつと湧き上がっている。変な奴には絶対近づいてはいけないし、それを注意した人すら、バカな奴だと思っていた。しかしそれは間違いだ。大間違いだ。私は恥ずかしい。とてつもなく恥ずかしい。しかもひろゆきは、そういった正義の負傷者は、声を上げて、金を集めてもいいという。もっともだ。クラファンが、クラウドファンディングが、中級まがいのゴミや、目立つだけのアホどもに乱用されている昨今、お金配りや、金集めは、社会正義の負傷者たちを褒めたたえるものとして、使われてもいいと思う。その考えはみじんもなかった。優先座席で、電子タバコで、入れ墨入れて、少年殴って、土下座させて、またうんづけて、そして正当防衛を訴える。ゴミ中の人間もどきは、避けるべきと、賢いボケナスになってました。アホです。以前話をした包丁を持ったキテガイに、向かっていった金持ち民生委員の話をしたが、そんな人たちが損をしちゃいけない。正義とかじゃなく、私は感動したいんだ。それだけ。今の自分は感動に値しないゴミだ。だってドキューンを注意した勇者を少なからずバカにしていた。私はとてつもなく恥ずかしい。ってこと。まあ、ってことで、山海さんとヒューマ氏の動画で1000人も登録者増えました。わかっているだろうな。私は登録者を戦闘員と呼ぶ。孤独に戦う戦闘員だ。しかし、バレエの視聴者で、またもや、このチャンネルの敷居が上がってしまった。それを証拠に、この動画の視聴者の YouTube プレミアムに入っている率が上がってしまった。バレエ好きは、お金持ち。そんな期待できるような動画は出せないからな。プレッシャーだ。しかも今回、私ヘライザーは、なんと、2022年。アベマ TV の次世代 YouTuber ランキングにノミネートされました。あ、マジか。困るな。しかしなぜ下ネタポインチより下なんだ。まあゆい。それゆえにちょっと困っている。私のチャンネルの目的は、金儲けや社会貢献。悪のクズチャンネルだということを忘れないでほしい。ってこと。